どうも、こんにちは。日本大学リズム素材オーケストラです。毎年3カ所を総なめにしているリズムですけれども、我々ももうすぐ40周年、そして今年は第30回という記念すべきリサイタルを、11月の最終土曜日、読売ホールで、開くことになりました。さて、我々リズムの最大の特徴といいますと、なんといっても、このパーカッションを多用しております、ラテンビッグバンドを目指しているということですね。数多い楽バンの中でもラテンをやっているバンドはごく稀だと思います。それだけでも審査員特別賞はもうキープできたかなと思ってますけど、ダメでしょうか。さて、今回の山野ですが、相変わらずのメンバー不足に対応してですね、山野に出るならどんな手段も選ばず、甲子園から出場停止間違いなしというほどの悪の限りを尽くして、このステージにやってまいりました。はい。さて、曲の紹介に参りたいと思います。初めの曲は、ボブ・マックモデルのナンバーから、Take the A Train のサンババージョンをお送りいたしました。ラテンバンドのくせにエートレなんてやりやがってなんて思ってる人は次の曲はお待ちかねですよ。レッグからのラテン根性丸出しで送り出したいと思いますね。ラテンビッグバンドといいますと、マンボーナンバー5で有名な、ペレストロイカ、バカ、ペレストプラードが挙げられますが、このペレスプラードと双璧をなす偉大なるバンドリーダー、マチートを称えた曲でございますね。マチートフォーエバーという曲をお送りしたいと思います。最後に前の曲回してソリストの紹介をパッパッパーとしちゃってるんですね。はい、アルトサックス鈴江弘之、テナーサックス栗原慎太郎、トロンボーン相川仁志、同じくトロンボーン斉藤雅史。はい、続きましてトランペット久保田はじめ、はい、その隣滝沢貴弘、はい、ドラムス鳥光弘樹、はい、パーカッション竹内俊樹でお送りいたします。それでは最後の曲を歌っていただきます。マチートフォーエバー。